にちは、柴田です。今回は、ルナシー杉蔵さんのモデル、ブリミク S3 のレビューです。まあ、いわゆるですね、杉蔵さんのシグネチャーモデル、サイン入りです。ヘッドの裏にサインが入っております。通称ブリミクなんですけれども、ブリミクとはブリリアントミクストメディアの略で、S1、S2、S3、あと F5 ですかね。いくつか種類が出ておりまして、仕様が異なっております。こちらは S3 のシングルが2発でサスティナーが乗っているタイプ、 S1 は3シングルなのかな、で S2 はフロントなしのシングルハグみたいな、で S5 はね P90 がね確か乗ってて、 S3 にも P90 が乗ってるタイプがあるんですけれども、それはねマホガニーのメイプルトップだったりとか、若干仕様がね異なってるんですよね。この S3 はアルダーのボディにメイプルのネック、材の仕様としてはまあストラトとかフェンダー寄りな感じなんですけれども、 XJAPAN に加入してからですね、マホガニーバックメイプルトップのこのブリミクも作ってるんです。このアルダーにメイプルネックっていうのはどちらかというとルナシー仕様というふうな感じでしょうか。こだわりはねもう随所にございまして、まあこのデザインね、オープニングでもねご覧いただけましたけれども、この独特な存在感というか、まあ、アルミみたいな感じなんですが、ちょっとね黒いスプレーとかで色味がつけられているというふうな感じです。でピックアップはねなんかちょっと不思議なんですけど、これ実はねジャガーに乗っかってるピックアップなんですよ。その辺もねこだわりなんでしょうね。でフロントの一番上、これはサスティナー、サスティニアックですね。そしてフロイドローズに、シバンはエボニー、真っ黒です。で杉蔵さんはねポジションマークがねこのシバン上にはないんですよね。なのでねエボニーがねもろエボニーという風な感じで黒黒しております。裏をご覧いただきましょうかね。いるかな、ピックアップのねコントロールがついてるんです。この辺もねこだわりですね。でワンボリュームでトーンなし、でスイッチはサスティナーで、セレクターは3ウェイになってます。でジョイントはこんな感じでヒールレスになっております。セットネックですね。でここの裏には大きいねこのねザグリがあるんですけれども、これは電池2つ、サスティナーがですね電池2つ、 18V のものになっております。でネック裏にはねシリアルが入っているんですけれども、実はこのシリアルがハードケースにもね同じシリアルが入っております。まあ、こういったところにもね高級感をね感じますね。サウンド的にはですね、まあ、アルダーとメイプルのネックというところでちょっと固めなサウンド、ジャキッとした尖ったようなサウンドが特徴かなと。ではちょっと鳴らしていきましょうかね。ではリアからいきます。センター、いい膨らみ、でフロント、一音一音はねしっかりした感じですね。ではドライブかけます。フロントで、サスティナーをかけてみます。これね、キルスイッチなんですよ。杉蔵さんらしいですね。めっちゃかっこいい。
これちょっと自分のギターにもつけたいっすね。それっぽいサウンドに、次フロントオーバードライブで、いかがでしたでしょうか。ブリミク S3、 随所にねこだわりがあるんですけれども、このジャガーのピックアップめっちゃいいっすね。アルダーにメイプル、そしてジャガーのピックアップ、でもシェイプはレスポールっぽいという風なところで、いろんなものが合わさっております。このキルスイッチはね、やっぱ水蔵さんらしくてめちゃめちゃかっこいいっすね。非常に素晴らしいギターだなというところでございました。ご視聴ありがとうございました。シーバードでした。